喋る冷蔵庫が教えてくれた開運の真実。夜中に冷蔵庫を開けたら急に喋り出したんです。それ、今食べると運気が冷えますよってふざけてるようで、実はこれかなり開運的に正しいんです。スピリチュアルでは深夜の飲食は猪木を真似し邪気を招きやすい時間帯。気が乱れると判断ミスや無駄な出費など小さな不運が積み重なりやすくなります。今日からできる対策。寝る3時間前から食事を控える。どうしても食べたくなったら白湯1杯。冷蔵庫を開ける前に深呼吸。気が整う。喋る冷蔵庫が言う通り、深夜を乗り越えた自分こそ最大の開運アイテムなんです。